さあ、チーくん、調子どう？アミオリーどうも。アミオリーでーす。じゃあ、お久しぶりだ。ほんとに。あれ、ラジオの始まりって、あ、アンベ悪いラジオってやつじゃない？よく覚えてたな。あれと思ったよ。よ、せーの。アンベ悪いラジオ。よし。いい。わざと低くしたの、今。いや。そのハーモニーになるように。普通に言った気がしたよ。お前は高めに言った。はい。どうですか調子は最近、本当に。いや、最近はさ、調子いいんだよ。あ、なんだ？うん。なんでかって、うん、転職しました。おめでとう、おめでとう。あれ、1ヶ月ぐらい約。そうだな。本当に1ヶ月くらい。まあでも、計画とかも見たら、1ヶ月半、2ヶ月とか、意外とかかるな。やってみて思うけど。どうだろう、その、なんかその最初、うん、転職という選択肢なかった。あんまりだった。そもそもね。うん。まあ、いつでも辞めようと思えば辞めれると思って言いながら辞めれてなかった。ああ、なるほど。そう。いや、結構その、アンベアリーで一本で行くべっていうのも結構強かったよな、その予定も。うん、うん、めっちゃ強かった。うん。でもなんか、わ、なんだろうな、その予定も、わらにもというか、そうそうそう。アンベにもすがるような感じで、こうやって、本当に現実的に考えたときに、なって思ったら、もうやっぱ転職だなってなったもんな。うん、意思が固まった感じ。D の意思で。いや、本当に D の意思やから。いや、でもそうそう。わらにもすがる感じがちょっと、なんか嫌だったんだよ、その。うん、今だったら、うん、あの、もう俺革新的に、うん、あ、いけるって思えてんだけど、うん、当時の感じで入ってたら、あれちょっと危なかった。ちょっと危険だったなと思う。うん、あるある。いや、あの時しかも、まあ入るってことになってたから、社会保険とかもいろいろ考えてたじゃん。うん。まあそれも今もう知識としてあるから、うん、今だったらまあ大丈夫だなってなるけど、うん、あの時もうぶっつけ本番 GO だったから。超駆け足だったもん。そうそう。で、でいて、なんかその、一か八かみたいな。感じだったじゃん。だ、その。ギャンブルだった。そうそうそう。それはちょっと危険だったんだ。まあ今はもうだから、逆に今はもう大丈夫だと思うの。そう。まあまあ。だからその準備は逆にと、そのおかげで整ったかなっていうのはある。そこ。うん。駆け足で揃えたもん。そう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 。いや、マジあの時、申し訳なかったな。もうすべて準備しましたもんな。次の一歩目の床を全部大輔が、こうやって作ってた感じだって、わせわせ。ああ、そのね、面接の練習とか、ね。ああ、懐かしいな。暑いけど、ついこの間だけどな。そうだね。本当に。いやー、怖かったな。てか転職、マジで一言で転職って言うけど、すげえ手間だな。本当に。大変だった。こんなにお膳立てしてもらってもめっちゃ大変だったよ。いや、そうよな。確かに。緊張したわ。いろいろ。それ一人でやんだもんな、大体の人はな。だよな。いや、そりゃハードル高いって。うん、無理かもしれんもん。その、それこそ、マイナビ転職とか、うん、リクナビ転職とかあるけど、うん、あれに登録して探すって、それに登録してる企業で探すと、あ、重いって多分ほとんどない。そうそうそう、うん。田舎のこれ、闇だよな。そうそう。だから特にむつ市はさ、うん。いや、ある企業はあっても、まあ、大きい企業。うん。だよな。いや、本当に、だって、正直なとこなかったもんね。あ、そうもう、ここがいいみたいなのとかさ。それはむずいよな。まあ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 。うん。だからなんかその、特にそういうマイナビ転職的なさ、その、なんていうの。なんていうの、あの、大手的なというか、うん、全然ないよね。もうハローワークの方が、むしろ強いみたいな。あ、ね、青森はそうだよね。うん。そうそうそう。参考にならねえ。青森で検索しても全然青森じゃねえやつばっか出てきました。いや、結局、あの、マイナビとかが、うん、俺その会社で求人とかで、うん、そのマイナビ新卒と、うん、だから転職のその中途、うん、ってあってで、マイナビが来たのが、まあ割と最近なんだよな。うん。うん、10年とかないのよ、確か、うん。だからまあ、徐々に増えてきてるっていう、今の状態。だからなんとか増やしたいわけよ、多分、向こうとしてはね。でもまあ、うん、結局規模感がちっちゃいから、青森の。うんうん、だから、その求人に予算かけるお金、うん、ってねえじゃん。
いや俺思ったのよ、うん、いやそこにお金がこう何もかかったらさ、うん、そもそも求人票の求人のだから求人人欲しいから求人出すじゃん、うん、でも人来ないだからマイナビとかリクナビとかになると思うんだけど、うんうん、そもそもの給料の額1万上げた方が来んじゃねえってめっちゃ頭いいな、なあ、うん、結局大きい会社だったら何十人って欲しいから、うん、そっちに出した方がコスパいいけど、うん、小さい規模の、まあ、1人2人、うん、せいぜい5人とかだったら1人当たりの給料18万とか20万とかで新卒で出せばさ、うん、俺そっちでめっちゃ頭出るよな。そうで、あの広告費用はゼロじゃん、うん、来た人に毎月2万円多く渡すっていうだけで、だから、うん、確かに実質変わんねえもんな。そう、そんなにそんなんな、うん、年間24万変わるだけだったら、でも給料1万2万円だったらマジ全然抜きん出ると思うわ、その中から。うん、それならっていう人絶対いるし。そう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 、いやそっちの方面白いからちょっとそっちになりそう、うん、いやでも転職してやったわ。いや俺も思うよ、本当にやった、ありがたい、ありがとうちょうどな、あのアマゾンプライムで最適な適職みたいな、うん、読んだ読んだ。そうあれでも去年の2020年の本屋大賞のなんかビジネス部門だかなんだか部門賞取ってんだよな、うん、あ、なんだ。そうだから、でもそれが賞を取るってことはそれほどいいんだろうな。そうだね、うん、悩んでるやつ。そう、転職である意味失敗じゃないけど、うん、毎回こうなんか失敗ささるというか、うん、転職が続くというかね。いやでもあれ確かに考えさせられたね、なんか直感的にこれだみたいなのに行きがちじゃん、うんうん、うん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 、今までそうだったしな。うん、いやまあどうしてもね、うん、あれそれこそ藁にもだから、あだ、ね、今の場所から抜け出すので探して、うん、絶対今より良さそうでね、つかむじゃんみたいな。あれはだからすげえ小難しい方法もさ後から出てくるんだけど、うん、まあもうギミック的にというか、うん、もう論理的に、うん、この会社はこれはいいけどこれはギミックであってた、ちょっと分かる、ロジックじゃん、ロジック的にそうやな、用事の対象じゃん。そうそうそう。だね、対象じゃねえよ。なんだっけ。ごめんな。いやそうそう。だから事前にちゃんと調べて。うん、うん、そうそう。逆にこっちもちゃんとめちゃめちゃ下調べして本当にそこでいいかっていうのを。何、うん、だ。だめな。入った後入るときになんか変に遠慮してな聞かなかったりとかな。ああそうそうそう。結構なんか聞いたしね。まあまあその本のおかげも多分あったよね、うん、聞けた面接で最後に何か質問ありますかっていうところで、うん、大体特にありませんとかって言っちゃうところを、うん、残業どれぐらいなんですかとかって聞くとかさ、そうそうそう、実際な、うん、それ聞けるってあまりな、うん、今まではなかったしね。まあ確かに若い、本当に若い人はちょっと怖くて聞けないかな、うん、そうそう、どっちかっていうとやっぱその企業側が偉いみたいな感じになっちゃう、優位にね、うん、なんか、うん、そうそう、だから圧迫面接とかも本当は好きじゃない、なんかもう試しまくってるじゃん、うん、なんか場合の中で人を試すのあんまり好きじゃないからいやまあそれはもう最悪だよね、いろいろ言われてるいやでもいいかまあまだまだね、まだ1ヶ月そうそう、まだ何にも分からん、うん、大体3ヶ月ぐらいいればそうそう掴めてくるよ、カップルと一緒いやけど本当に今慣れてないからもう申し訳ない気持ちでいっぱいだけど、うん、少しこう慣れてくればもうあの力になれる確信はあるね。おお、うん、いけるいける、わそれはいけるって、うん、いけるいけるそれ大事だよね。でもそうそう、それがないとだってもう何の希望もないからね。うん、そう、ああいいね、わよかったわ、って変わって人とのお付き合いみたいな感じの仕事になったな。あー、そっかそっか。そう、やること自体は卸業というか、うん、物仕入れて売るっていうことなんだけど、うん、うんうん、まあ、ある意味営業的な感じなんだに近いかな、うん、まあ今は完全に倉庫のとりあえずね、うん、あれで物を覚えながら、まあ、お客さん買いに来た人に伝票書いて商品渡してみたいな感じなんだけど、ね、うん、いずれは営業になるかもっていう感じで、わあおもろいな、うん、いやでも新しいで勉強にもめっちゃなる、うん、
世界が広がるな。そう。あと、脳みその使ってなかったところが活性化するのがわかる。あー、なるほど。うん、そう。前は工場ってか製材所だったから、うん、別に人の名前とか、マジ会釈だけしてればよかったんだけど。あー、なるほど。今回はもう、その人がどこの会社でなんていう名前なのか、名字とかその伝票に書くのにさ、もう、まあ、3回少なくとも4回、5回ぐらいでこう、覚えておかないとさ、もう6回目だぞみたいな、聞くの。とかになってきたら、もうそろそろちょっと気まずいじゃん。うん、集中するよな。ああ、いや、いいね。そうそう。集中する。めっちゃ集中する。まあ、さすがに最初の1回目は、もう物のあれで集中して、顔とかも見れなかったりするんだけど、うん、もうなんとか覚えねえと、申し訳ないという気持ちで。お得意さんだしね。そうそうそう。そっかそっか。いや、なんか、うん、働いてるわ、脳が。ああ、いや、おもろいじゃん。そう。あと、元からいる社員さんがみんな、化け物だわ。ああ、スペック高いんだ。高い。はあ、最高じゃん。高いのよ。最高じゃん。すごいよ、マジで。めっちゃいいじゃん。もういい意味よ。いい意味で本当に AI みたい。ああ、なるほど、なるほど。もう、精度高いんだ。うん。あれとかももう全部覚えちゃってる。コード、商品コード。ああ。ロケット、ロケットとかも。よく出るやつがもう頭入ってんだ。そうそうそう。ああ。もう物見たら、あ、これ、なんなん、まあ、適当に言うけど、23876だよ、みたいな。うん。やばくない？もうコード先行で、数字先行で覚えてるやつです。その物の名前、うんぬんじゃなくて。うんうんうん。あ、これはもう23876だって。あ、でもなんか楽しいじゃん。面白い面白い。俺もその域にいつか達せるかな、みたいな気持ちはあるね。やばいよ。いいね、いいね。そう。いいじゃん。なんかでも、メモとか取って家で勉強した方がいいんだよ。ああ。でももうその場で、わかんないことあったら、もうその自分メモみたいに作ってるから、それにまとめて、やってるね。いいね。なんか、テストみたいでいい。ああ、そうそう、こんな感じだよな。うん。うんだね、そっか、いいなぁ、やぁ。みんなスペック高い。いや、俺、これちょっと、まあ、話変わんないけど、うん、この間、5月のゴールデンウィーク、ゴルフ、初デビューみたいにした、ちゃんとしたコースで。うん、でもいや、ずっとボロなんだけど、うん、まあまあ、ちゃんと一応練習していったから、うん、なんとかなんとか、みたいな感じなんだけど、うん、で、練習しすぎてた。まあ、今も痛いんだけど、背中痛いのよ。で、俺、やってて、その本当に前日までめっちゃやって、うん、前日めっちゃ痛くなって、うん、あ、やべえと思って、うん、これ、あばらやったなって思った、マジで。で、整形外科行って、うん、で、結構ネット調べてさ、うん、整形外科なんかいい悪いとか結構出てさ、うん、で、まあ一応一番いいとこ行って、うん、ばっか見て混んでんのよ。うんなんだろうな。もうなんでこんな混んでるかわかんないけど、こっちに混んでて、うん。で、行った時に、事務員さん、うん、4人、5人ぐらいいて、うんうん、で、あと、先生と事務員さんをつなぐ、事務員さんじゃない、うん、看護師さんかな、うん。まあ、そういう橋渡しの人もいて、みたいな。めっちゃ、女のその、事務職とかな、その辺の人で、うん20弱ぐらい人いるね。ああ。うん。だから結構大きいんだよね。うん。メインの先生2人いるところだから。あ、人数か。そうそう。年齢じゃん。年齢じゃね。年齢は、うん、でも、若い人は20代、多分真ん中か、ちょい若ぐらいから、うん、多分40歳ってないぐらいかな。みんな。40歳。うん。結構、で、うん。でも整形外科行ったことなかったの、今まで。うん、大した何もしないから。うん、で、したっけ、整形外科ってさ、大体おじいちゃん、おばあちゃんがメインターゲットじゃん。うん、腰痛い、足痛い、左痛いみたいな。うん、だから、湿布だけもらいに来る人とか、うん、だから注射だけ打ちに来る人と、うん、ちゃんと診断も受けたい人と、うん、3種類いるわけ。でさ、うん、めちゃめちゃシステマチックだった、それこそ。あ、そうなんだ。すごかったんだよ。で、結局耳遠いおじいちゃん。おで、まあ、で、ファイルにさ、
一人こうファイルがあってさ、うん、ファイルに何兆とかって書いてる。おお、すごい。そう、うん、でうおーって思って、うん、であんまりなんていうんだろう、まあボケてるまでいかないけど、うん、次私いつ呼ばれるんだっけって何回も聞きに行くおじいちゃんとか、うん、イレギュラーなこともいっぱいあんのに、うん、めちゃめちゃ卒ないのよ。すごい。いや、すごいと思って。逆の話して、したいのかと思ってた。いや、いや、同じだったのよ、だから。うん。で、いや、俺これを見たときに、うん、その、みんなのレベルが高いから、うん、そ絶対そこ上げされてると思ったのよ。うん、この環境で育ったから、ね、うん、これの、このレベルの人たちがいるんだって思って、うん、なんか焦ったよ、ちょっと。すごいって思って。いや、それはすごいわ。で、うん、その関係性も、まあ、はたこっちから見てるあれだけど、うん、結構待ってたからずっと見らさってたの、うん、で、その結構ちゃんとコミュニケーションしてんだよね、うん、その無駄話はもちろんないんだけど、うん、その誰かと誰かが攻撃性があるとかがないのよ、うん、ちゃんともう仕事徹してんだよね。めっちゃレベル高いな。レベル高かった、めっちゃ高い高い。そんな病院ばっかりならいいな。いやでも、うん、これじゃないと、うん、この本当にもう、あ、まあ、ね、そう、この数をさばききれないと思って、本当にもう座れないのよ人が、うん、シップだけの人混んでんだ、めちゃめちゃ混んでる。激密。いやでも知らないけどね。でも本当にシップだけもらって帰る人は、うん、本当にそんな感じで、うん、注射だけの人は本当に5人ずつぐらいで呼ばれて、うん、めちゃめちゃ知ってます。5人ずつぐらい呼ばれてこう、そう、すごいね。ちゃんとその団長とかそれも書いてるんだよ。こう呼ぶ声も違うのよ。すごい、面白い。しかもそれこそ、うん、その団長とかって分かってる人もう何回も来てるから、うん、いたら近く行って声かけたりとかさ、うん、もうあのマニュアルじゃねえの、うん、もうちゃんとその一人一人がベスト尽くそうとしてる、うん、その、うん、チームだったのよ。チーム力高かなと思って。夢あるな。そう、あれは夢感じた。すごい。いや、そうなれば絶対さ、うん、逆にいざこざがないと思ったの。みんなが全力尽くしてるから、攻めるもあれもないし、うん、もちろんミスったらしゃあないぐらいのもうレベルだから、うんうん、あれはなんか憧れたな。いいな。うん。いや、だからそのスペック高いって聞いて、じゃあそこ目指したいじゃん、うん、ってなるじゃん、うん、なんか絶対環境大事だなと思っていたね。確かに確かに、うん、結局誰かが、うん、怠けたりし、うん、がとかってなったらそっちのチームに行っちゃう人がある程度がいて、うん、でチームがこうレベルがさ、うん、あれそれがいざこざになるもんな。そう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 、やる人やらない人の、そうそうそう、これは絶対あると思ったら、うん、そこはもう完全にできて、でもだからこそ思ったのは、うん、街で、あの、できない人は生き残れない場所だなとも思った、うんうん、だね、その人らがもう下にこういるんだろうね、屍が。そうそう。完全にその自然界だったよね、確かに、淘汰された人もいるよね。結構地方の病院って正直レベルあれじゃん、低めってすげえ。あんまりいい話聞かないもん。ああ、そう、うん。いや、でもそのネットで調べて一番良かったな。あの、レビュー、レビューとか星が Google でついてて、うんうん、まあ別にそんなそれで選ぶつもりもそんななかったんやけど、うん、専門があるじゃん。手首専門、膝専門とかいろいろある中で。こんな専門だ。そう。結構整形外科って得意不得意があったって。へ、うん、だから、一応調べていって。よかったわ。いや、その、で、うん、結果は、うん、筋肉痛つびっくりした俺。それはないんだって。ない、それはない。俺、いや、ないんだよ。あの、だって、10日間ずっと練習してきて、うん、10日目激痛ってないじゃん。だけだよ。まあ、その翌日からも痛いんだけど。うん、でも、まあ、今もまだ練習して、あさってゴルフだから、うん、でも分かったんだけど、うん、単純に運動してないから、うん、あの筋が、うん、あの伸びるあれがないから、うん、単純にあの筋を痛め続けてるという、うん、まあだからあのなんつうのなんつうかこの伸ばしたりする、うん、関節伸ばしたりする痛み、うん、股関節痛みたいなそのあれがずっとある感じ、まあこれが慣れていけば、う
この可動域が広がって痛くなくなるっていうだけなんだと思う。なるほど。今、まあ、診察自体はじゃあちょっとあれだったんだ。そう。システマティックだったけど。そうです。診察は、あの、不服だけど。筋肉痛ではないもん。筋肉痛ではない。関節が痛めたっていうあれなんだけど。まあでも、レントゲンも取ってもらったし。ああ、なるほど。まあ、俺が骨って言って最初に言ってるもんだから。うん。骨のチェックして、何の異常もなかったっていうだけ。骨がって言ったんだ。そう。いや、絶対骨だと思った。いや、息しても痛かったのよ。ああ、嫌だな、それさ。確実やと思って。うん。全然関係なかった。でも、うん、レントゲンの、レントゲン師の人、技師の人も、すんげえ優しかったし。いや、そりゃすごいわ。めちゃめちゃ声でかかったし。まあ、おじいちゃん、おばあちゃん、もうずっとニコニコして。おぉ、すごいすごい。いや、ほんと、嫌味ない。嫌味ない、その笑顔だし。いいな。病院だなんて、ほんとに、大体不安な気持ちで行くしさ。うん。そうあってほしいなと思うな。確かに、ね、こんな病院長がないとか。いや、すげえいいとこなんじゃない本当に。いや、なんだもう、本当に。いいな。おいさ、うん、でもちょっと病院関係で全然違う話なんだけどさ、その転職したので、何、あの、健康診断受けたことないやつでさ、はいはい、健康診断行ったんだって、うん。で、地元の一番大きい病院行ってさ、うん、そこで健康診断受けるの、まあ、何気に初めてやったんだけど、うん。で、わ、採血苦手じゃん。あ、そうなんだ。あ、知らないんだっけ、翔ちゃんめっちゃ苦手。あ、ほんとに、うん、一緒か、それ以上だと思う。翔ちゃんも寝ないとダメだ。あ、ほんとに。俺も寝てとんだけどさ。昔こう、肘の怪我した時に血失ってさ。その時に、まあ、ほんとか嘘かわからんけど、その貧血になったのよ。その気持ちの問題の貧血か、実際貧血かわかんないんだけど。肘切ったか転んだ時のスリム。そうそう。あの、坂でチャリで転んで、そのまま坂をこう行く勢いで。あ、キャー、きつー肘をすりつぶされたんだよ。いやー、この肘のさ、かわいい傷が残ったんですよ。ああ、残り、同じの残ってるわ。で、その時に初めて、人生で初めて具合悪くなったの。治療が出た感じで。こう、視界が狭くなっていく感じ。あ、もう終わったなってなって。で、そっからもう血を失ったら、血が体から出たらそうなるっていうシステムになったんだよ。うんうん、前の脳が。多分、ショーも一緒だよ。あ、だから、だからトラウマ的なもんなんだよ。うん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 、まあでもそれは上がってても、もう採血とかも絶対寝て取りたいって思うから。うん、で、その病院ちゃんとチラシみたいなの、ポスター貼ってあって、うん、貧血、つかその採血苦手な人は事前に行ってくださいって、うんうん、寝て取りますからみたいな。うんうんうん、おめっちゃいいじゃんと思って。うん、他のとこまあ、こう申し訳なさそうに言って、うん、あ、全然いいですよみたいな感じだけど、うんうん、そこも事前にポスターでやるから、あ、ね、すごいいいなと思って、採血のとこに行ったら優しそうなおじいさん行ってさ、あの、ちょっと寝て取りたいんですって言ったら、ああ、全然いいんですよ、つって。でさ、その、採血苦手な人の気持ちってさ、まあ、もうわかんないかもしれないけど、もう、できることなら、その認知したくないわけ。針が刺さってるの。血が抜けていってるのも認知したくないわけ。もうなんか、できれば話とかしてて、その途中に、はい、じゃあやります、ブーンつって、これでこうで、こうで、つって話してて、はい、終わりましたよ、が一番最高。まあ、それをまあ、望んでいったんだけど。うんうん、まあ、寝るじゃん。うんうん。したら、今からじゃあ、刺しますからねって、しっかり言ってくれるんだって。うん。その、多分、優しさで。まあ、それも優しさだよね。優しさで。うん、で、本当に、そういう、苦手なんで、刺すとかも本当に言わなくていいですよって言われたの。うん。いや、そこはね、言いますね、みたいな。うん、はい、刺しますよ、ブスって誘って。で、なんかこう、会話とかして、繋いでくれるかと思ったら、マジ超無言なんだって。で、いや、まあ、なんだろう。何十秒もしてから、なんか今まで他のとこはさ、何十秒かしたら終わるんだって。うん、なんか時間長くてさ、何十秒かしたくらいでさ、はい、ちゃんと抜けていってますよ、みたいな。一番言っちゃいけない。出てますよ、はい、ちゃんと取れてますからね。で、さらに10秒後ぐらいに、はい、やっと半分来ましたよ、みたいな。超遅くて、時間も長いし、なんつうの、その、半分とかもいらんし、絶望するし、これからまた倍待つのみたいな。いや、でも、うん、場所によって1本取るか2本取るか、ああ、これなんだろうな。うん、そう、超量多くてさ、時間本当に、そこまでは覚悟してなかったからさ、まあ寝て取れるという安心だけでいったら、ちょっと舐めすぎたんだ。そう。抜くときももうちゃんと抜きますよ、つって。いや、俺も一番最初に、なんだっけな、血液型
高校生ぐらいで初めて測ったんだよ。あ、マジ？うん。血液型測るときに、こう、初めて血を抜かれたんだよ。おぉ。それマジでここでやってるじゃん。だよな、あれめっちゃ。あれはやばかった。あれで、うん、ってなって。で、俺無理な人なんだっては思ったんだけど、だから、健康診断5回ぐらいやってるけど、うん、1年目、2年目とか俺も寝て撮ってて、うんうん、3年目ぐらいなんか痩せ我慢して、うん、そっから大丈夫になってたけど。すごい。ショーも、うん、あの息子がなんか頭切ったよ、ね、うん、転んで、それこそ、うん、で、ショーがあの病院連れてって、うん、先生に見せてる間に、うん、ショーの具合が息子ピンピンしてる。でもめっちゃわかる。いや、わかるよ。他人の怪我でも具合悪くなる。ある意味他人の方がっていうパターンもあるよね。ショーそんなに弱かったんだ。ショーだから自分でちょっと切ったりするじゃん。うん。だからそれがまあまあ出たりすればもうそういう仕事だよな、もう全然ある仕事。割とショー弱いね。多分指とかちょっと切るとかだったら、うん、多分そんでもないんだろうけど。あ、なんだ。多分イレギュラーなとこがガッていったりしちゃう時とかに、あっとってなるんだ。マジで割と一緒だったら指ちょっとでも来るよ。あ、だから来るかもしんない。わかんねえ。そこ、いや、でも、やばいよ。うん。酔えんだ、ほんとに。何がってさ、その、多分、よぎるだけでダメなの。いや、そう、俺思うに、うん、やべんだって思ってる。それがやべんだ。だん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 。努力なりそう、なるかもみたいな、うん、なるのね。あれ、一番長い採血の時間とは。わー、なるほどね。そうそう、これはでも、採血のする人いたら気をつけてほしいわ。ああ。でマジで言わなくていいって思ってるから、寝て撮る人はね。だよね。うん。普通の人だったらね、そうそう。あと一本ですよ、みたいな、あと半分ですよ、みたいな。全然いいけど。うん。あれ、撮り方とか違うのかな、寝て撮るのと。座って撮るときってさ、どうやって撮るの？こいつ吸うの、あれで。注射器で。多分さ、うん、真空管みたいなやつが。はははなんいや、一緒だと思うよ。だから、針刺して、うん、その真空管みたいなのにそのチューブつなげば、多分チューブと吸われていくんだけど。吸われていってるんだと思う。あの、注射器でビューって吸うわけじゃない。あ、怖え。怖え。それはねえべ。うんうん。それめちゃめちゃ多分痛いでしょ。やめろよ。もうやめてくれ。いや、チューブや。チューブや。だよな、あれなんか勝手に行くよな。そうそう、勝手に行くやつ。でも結局吸ってんでしょ。まあ、吸わさっているだろうけど。人間の血のその、圧力でいってるわけじゃないか。それはね、でも本当にそんなに勢いは感じないよね。うん、確かに確かに。細い、やっぱその管の細さによるんだろうけどね。そう、そのね、やばい。いや、健康診断すれば毎回。てかもう胃カメラとかになりだしたら。嫌だな。ああ、いや、でも俺はさ、逆にやってほしくてさ、うん、マジ人間ドックとか毎年やりたくてさ、この間、俺のおじちゃんがさ、うん、おじちゃんって言っても、おじいちゃんの兄弟だから、うん、おじおじだな、うんうん。だから、まあ、まあまあ年なわけよ、うん。病気したっつって。うん、でも、1年に2回人間ドックしちゃって。昔、がんやってたから、うん、2回に人間ドックが、まあ、結構ちゃんとした健康診断を年に2回やってて、うんうん、4月も全く問題なくて、うん、9月だかにやったやつが、で、あの、腫瘍マーカーがガッて上がってて、おっそ。で、ガンと。怖っ。で、ステージ1。おぉ、それをやっててよかったな。で、膵臓がんだって。一番気づかないやつ。そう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 。だから膵臓がんって気づいた時点で結構きついよっていうレベルのがんなのに、まあそれに気づけたっていう。ステージ1で。ステージ1で。そりゃいいな。だからまあ、何ヶ月だか様子見て、出なかったら、週末とか、なんかそういうの引っかからなかったら、うん、とりあえずまあ、大丈夫よみたいな。うんうん、軽い抗がん剤を、とりあえずなあの2ヶ月ぐらいので、うんうん。1ならそれでいいんだ。そう。飲むので。そう。まあそれがいい。いやだから、いやつか結局健康が一番安いじゃん。うん。体を害しな、害さなければ一番コスパいいわけだからさ、うん、年に2回人間ドック1万5000、1万5000みたいな安いパックでもない、うん、やっとけばさ、
せん、そりゃいいな。いい気すんだよな。なんか時々それこそその背中痛いとかさ、かチクチクする時の内臓、なんかチクチクすんなみたいな。不安になるよな。なるのよ結構俺。最近左胸朝起きたらめっちゃ痛くてさ、うん、なんかまあ寝違いかなと思って、うん、治るかなと思ってたら2日後ぐらいにさ痛み左胸からちょっとずれてさもうちょい左に行って肩甲骨まで通る感じの痛みになってさ、何これと思って、うん、でまた2日ぐらい経ったら今度右胸に打ってさこれ何なんだろうなと思って痛風とかじゃないよねこの姿勢すると言ってんだわ、これだけだと痛くない。こう首も曲がると今も痛いの。ちょっと痛い。ああ、そうなんだ。うん。いや、人間どこ大丈夫かしんだよな。いや、そう。いや、だからもうこれ企画でやってってもいいわ。うわぁ、怖いけどいいと思うわ。年に一回、アンベアリーの毎年人間ドックみたいな。いいな。太ったらバレるし。まあ、それやったらさ、あれもされんの？お尻のもされんの？大腸？のカメラ。いやまあ頼めばよ。パックによってか。うん、そうそう。やられたい。いや嫌だよ。あ、嫌なんだ。俺大腸がんが俺一番ありそう。心配だもんな、うん。そうだわ。うわ、怖え。一回な、血便あったから。あったあった。そう、サンデーで。サンデーで。あの時マジ神妙だったもん。神妙だったよな、あれは。すげえ量だったなって、マジで。なんだ、うん、怖っ。あ、終わったってことは。鮮血でしょ鮮血。真っ赤。マジでそれだけは知らないわ。それでなんで今無事で。まあ無事じゃないかもしれないけど。いや、でもそれもちゃんと病院行って。おぉ。でもマジなんともないって。なんでな。なんで。血、でもさ、血切れたらさ、うん、痛いじゃん。痛い。痛くないのよ。痛くなかったのよ。だから怖かったのよ。痛みあれって思ったのよ。痔とか出したら、あ、切れ字かとかな。理屈通らんもんな。そうそうそう、理屈が通らんじゃん。なんで痛かったんだ、痛くて赤かったのっていう。ガラス片で送ったかな。最後、本当にどこにもかすらずにねって言ったじゃん。いや、めっちゃ怖かったよ、あれ。それは怖い怖い。でも、うちのなんかおばちゃんとかも大腸がんで。うん。あんなの？なんか、でもそれも切って終わりみたいな感じで終われた方がいいかったけど、それこそ貧血になってたんで、ずっとない中身では血出てて、でも、見ないじゃん、そんなね。うんうんうん、でしかも、まあ、ずっと少量ずつ血がずっと出てて、うん、で、貧血みたいな。で、なんか常時貧血だな、みたいな。で、病院行ったら大丈夫なんだよ、みたいな。怖い。なあ、そんなのあるじゃん、普通に。うん、いやこの間の俺のおじちゃん、その大おじなんて、何の体の異変もなかったって。うん。ガンでも。なかったな。いや、でも、あれだわ。すごいさ、元気なおじいちゃんとか、うん、もう、健康の秘訣とかで聞いたらさ、すぐ病院に行くことっつったわ。ああ、そうなんだ。どんなあれでも。でも、そうだよな。うん。なんか一見、そんなことで病院に行くのみたいな、弱みたいな言われそうじゃん。ちょっとその風潮あるよ。あるあるある。何なんだろうな。だからもう、まあ、それで何ともなかったったらもったいなみたいな。うん、だからあるじゃん。もうそれとかをもう突っ張れて何が何でも病院に行くのが秘訣だっつった。いや、それ間違いないよな。そういや、俺もそのスタイルで行きちゃいます。だから背中骨折じゃなかったに、あの、うん、筋肉痛って言われたわ、ははーでいいじゃん。そう、間違いない。うん。時間と2000円ぐらい損失しただけでさ。うん。それでいいならいいよな。安心がわかるからね。いや、あとさ、なんだった前俺親指折ったじゃん、あの、アンベアリス。マドラ、マゼラ。マゼラでね。ドラーみたいな。いや、マゼラっつった。いや、あれマゼラって何マドラーっつったよ。マゼラっつったよ。いや、最初よ。嘘。マドラーっつったよ。マゼラ、あ、マドラーっつったの、うん、マドラーあれだ。マドラーあれじゃん。お酒の、ああ。マゼラっつや。硬くないよ、マゼラって言ってた。いや、で、その、行った時にさ、本当はさ、骨折したら、俺が入ってた医療保険で、5万円くるはずだったのって、忘れてた。もうそのシステムもう忘れてんじゃん。健常忘れじゃん。そうそうそう。で、後から言っても、もう手遅れでさ、まあ、手遅れってか、そうなんだ。あ、そんなのあったんだ、俺折れてたわって、その、うんうんうん、保険担当の人に言ったけど、あ、そんなの？みたいな感じで。うん。
流された。うん、まあもう2年ぐらい経ってくる。どのくらいなら間に合うんだろうね。わあ、どうなんだろう。1ヶ月とかか。まあでも、ある意味それでも病院からのその時の診察書もらえば。おお。まあでも、ねえな。あれ。2年だと厳しそうだね。2年は厳しそうだな。いや、で、今俺、FP 取ったじゃん。うんうん、そうそう。FP の、これちょっと話したら、あー、オッケー。その忙しい、すげえなんか会社忙しいのよ。うん。仕事がある意味順調なんだよな。うん、うん。で、それでかつ5月の23日に FP の試験、うん、まあ3級だけどね、うん、でもさ正直舐めててさ、うん、舐めててつが60点で合格なの、6割で合格なのよ。で学校のテストとかだと100点目指すべきだったけど、うん、あ確かに、わざわざ100点目指すって相当詰め込まなきゃダメじゃん、うん、なんかその価値をあんま見出せなくてさ、うん、で多分受けても6割いくだろうのレベルだったんだよ、うん、だから教科書は一周一応勉強して、うん、で問題集やろうと思ってちょっとずつやったんだけど、マジで1割ぐらいしか終わってなくて、うん、前日まで、うん、前日に絶対やろうと思ってても全然やる気しなくてで夜10時、うん、だからあと2時間で試験当日、うん、10時から徹夜で全部やっただけ。マジかよ。でも、うん、それは一応学科と実地があって、うん、学科の方は全部やっただけど、実地の方全くやらなかったの、うん、で学科はそもそもな6割余裕でいく、まあ、まあ6割がいくべえぐらいな感じだったから、うん、まあそこでまあなおさらそれが確信になるぐらいはやれたんだけど、うん、実地はもう学科の延長だから大丈夫っしょって思ってたら、うん、あの自己採点したら、まあ、実地60点だった。おー、すごい。ぴったりやつがギリギリ合格。実地な、何すんだっけ。うんと、実地はもう、あの、FP って、うん、分かんない人のために言うと、うん、あの、言ってしまえば家計簿作る、手伝いする仕事の人っていう感じで、なら保険、この保険はこういう仕組みでねとかって説明してあげれるとか、うん、あとは贈与税こんな感じよみたいなとか、所得税こんな感じ、うん、税金に関してとか、相続とか、うん、あと不動産とか、まあそういうのをすぐ広く知ってるのが3級って感じ、うん、で俺もともとそのちょうどお金資産運用の勉強めっちゃ2人してたじゃん、うん、俺たち。だからその辺がちょうどしっくりくなってやってたんだけど、うん、で実地はその例えばちーくんは夫婦2人暮らしで、うんうん、それぞれ年収何百万何百万あります、うんうんうん、で何円の生命保険に入ってて、おで何ぼの家を何円のローンで買いましたとかっていう情報がまずあって、おでこの人の今資産は何円ですかとか、はあと家買った家本体の価格とローンで残ってる価格とか、まあ、他の貯金とかの資産と、うんうん、まあ、負債を相殺して、うんうん、今今期とかっていうのが実地で出てくる。あと生命保険、うん、こういう生命保険入ってるけど怪我した時何円おりますかとか。あ、俺そんなの俺正直言って楽勝だろうと思ってたんだけど、マジ60点だった。分かってる、分かってれば楽勝っぽいけど、そう、でもなんか勝手に勘違いするさ。なるほどね。これ引っ掛けだなって思ったやつめっちゃ素直にそっちだったりしてそれがめっちゃ大きい違い方なんだ。そうそう、なんか、医療保険控除と介護保険控除と、うん、あの年末調整でこう控除されてさ、うん、あと個人年金控除かな。うわ、ごめん、打つな5時、あ、7時。あ、そうだね。おう、ちょっと一回ここで、うん、あの今回のラジオ長めに撮って、あー、半分する、そうそう、あ、割って出すから、うん、一回ここでここででいいのゆっくり話始まったとこでだね、始まる感じ、ね、あ、まあいいよ、いい、うん、次 FP、 次つが、あ、ちょっとより詳しく、うん。